はい、どうも、こんにちは、しおんです。今回はね、キースタジオさんのところでも、配信中に他の YouTuber、キッズ YouTuber だけどね、視聴者さんの中に YouTuber がいる時があるんですよ。アッキーさんのチャンネルに。それで僕も一応入ってるんですけど、今回は僕の動画に、もしYouTuber さんのまだ新入りまだ編集技術とかあんまり入れてない、YouTuber さんがいたらの動画です。はい、で今回やるのが交換を、配布します。じゃあ早速交換を配布します。ではどうぞ。What? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. はい、皆さんいかがでしたでしょうか。これでね、僕のYouTuber さん、僕の視聴者さんにもしキッズ YouTuber とかそういうまだYouTube のことについての知識があまりない人にちょっとでもいいからためになってほしくてこの動画を撮りました。じゃあ皆さんさようなら。グッドボタンとチャンネル登録をよろしく。じゃあ皆さんさようなら。